ご視聴ありがとうございます。今回は展示動画です。先日リニューアルオープンされました魂ネーションズストア東京で展示されてました、フィギュアーツからスパイファミリーの3体、ロイド、ヨル、アーニャになります。よかったら見ていてください。はい。で、もうこれすでに全部予約始まってますね。で、ギリ父が買えるか買えないかくらいですかね。もう本当バンダイさんは悩む暇与えてくれないですからね。解禁日が発表されたらもうすぐに決心しないとです。まあということで、もうアーニャと母は無理そうですね。いやー、さすがバンダイさん、人気コンテンツフィギュアときたら、やっぱり争奪戦になりますよね。まあですので、あとは発売日以降に買えるかってところですかね。で、最初に予約が始まったアーニャに関しては、やっぱりかなり小さいですね。フィギュアーツなので、まあ、大体12分の1スケールとか、まあ、それくらいかと思うんですけれども、それで子供とくれば、まあ、それは小さくなるんですが、王様ランキングのボッチ様とか、これくらいですかね。まあ、でもこれで5000円ですからね、なかなかのお値段です。まあ、でも、アーニャ、フェイスパーツ豊富なのがすごい楽しそうでしたね。てか、スパイファミリーのアーツ、どれもフェイスパーツ多いみたいですね。3種類、4種類くらいありますかね。茨姫もこのニッコリ以外のフェイスもやっぱり見たかったですね。まあ何にせよやっぱり売れそうですよね。で、私もやっぱり欲しいんですが、まあどうしてもアクションフィギュアは遊び方も難しかったり、であと動画だと時間もかかってしまうんですよね。まあ敬遠しがちなんですが、まあでも、おもちゃ兄貴がたくさん楽しそうな画像を投稿してくれると思います。それを楽しみたいと思います。はい。で、そうですね、アーニャとかはやっぱり可愛いので結構欲しいんですよね。まあ、現状予約はできてないんですけれども、で、2クール目が10月からなんですよね。で、アーニャは10月発売なんですよね。で、父と母が11月、12月と続くので、これタイミングもちょうどいいですよね。まあ、ですので、発売日も結構争奪戦になったりしますかね。いやー、厄介です。まあでもですね、私も発売日付近、余裕あったら狙ってみたいと思います。はい、では以上になります。今回は魂ネーションズ東京展示でスパイファミリーのフィギュアーツ3体でした。最後までご視聴いただきありがとうございました。